バス運転手目線からのあるある第18発目発射します。実は誰かが笑うとその理由を探す観察が始まる。実はくしゃみを我慢してる人ほど最終的にフルスイングでやらかす。実は降車ボタンを押し忘れた人ほど顔が全力で語っている。実は折り間違いに気づいた人の自然に振る舞う手法をしっかり観察している。実はマフラーを落とした人より拾った人の方が焦ってる。では